江東区の皆さん、亀戸駅にお集まりの皆さん、こんにちは。私が飯山あかりです。こんにちは。こんにちは。今日は、畠山先生、そして山口先生、私のためにわざわざ時間を割いて、こちらにいらしていただいて、話をしていただいて本当にありがとうございました。皆さんも拍手で、お礼の拍手をお願いします。ありがとうございます。本当に嬉しいです。というのも、私、今ね、有本さんとか、まあ、百田代表、畠山さん、そして山口さん、みんなおっしゃっていただいたように、私たちには力がないと。なぜなら私たちには、既存政党に認められている権利が全く認められていないから、ものすごい不利なんです。ものすごい不利な中、選挙戦に打って出ました。そして現在情勢調査というのがたくさん出ています。皆さん知っていますか。今この東京15区の衆議院補欠選挙、ダントツで優位に立っているのは立憲共産党です。拍手しちゃいけないところですよ皆さん。立憲共産党です。立憲共産という党は実際にはありません。立憲民主党の候補、これに共産党が乗っかったんです。だから実質立憲共産党ですよ。今江東区のあちこちで立憲民主党と共産党がそれぞれ、ウェリウェリウェ、世界で一日を運営しますとかいう辻立ちをやっています。私何度も見ました。今ここでは立憲共産党が活躍しています。皆さん、このまま行くと東京15区から立憲共産党の議員がまた生まれるんですよ。立憲共産党がどうなるかな。共産党が、日本共産党が掲げている目標、公約、これはですよ、日米同盟破棄ですよ。わかりますか皆さん。同時に共産党の事務所の前に行くと必ずこう書かれているんですよ、九条を守りましょうと。わかりますか皆さん。あの人たちは憲法九条というのを守っていれば、そして日米同盟を破棄すればいいと思っている。いや、そうしなければいけないと思っている。共産党と手を組んでいるということは、立憲民主党もそれに同意しているということですよ。皆さん、さっきの戦争から日本で戦争が起きずに平和が保たれてきたのは何でだか分かりますか。日米同盟があるからですよ。皆さん、良い子の皆さんですから分かりますよね。憲法9条があるからじゃないんですよ。私、中東研究者です。中東に長く住んでおりました。中東の人誰一人として憲法9条、日本にそんな憲法があるなんて知らないですよ。当たり前じゃないですか。皆さんの中に一人でもエジプトという国の憲法に何が書いてあるか知ってる人いますか。いるわけないんですよ。そもそもね、他国の憲法に何が書いてあるかを尊重するような国が他国を軍事侵攻したりしないんですよ。そう思いませんか。思いませんかじゃないですよ。これが真実ですよ。ところが共産党は、日本は、我が国は、陸海空軍、その他戦力は、これを保持しない。国の構成権は、これを認めないというふうに書かれている。この憲法9条2項を守って一切すれば、日本は平和でいられるという、こういう嘘をついているんです。ありがとうございます。それに加えて、実際に日本を守っている、日米同盟を破棄しろと言っている。日米同盟が破棄されたらどうなるか分かりますか。お隣の国が日本を侵略しに来ますよ。当たり前じゃないですか。こうやってね、日本を貧しくするどころか、日本を滅亡させようとしている。そういうね、共産党と手を組んでいる立憲共産党、実際には立憲民主党の候補ですよ。この人が今この東京15区で情勢調査でダントツ1位なんですよ。いいんですか皆さん。日本滅ぼされていいんですか。明日にでも日米同盟が破棄されたら、お隣の国が侵略されたら、私たちも日本人じゃいられなくなるんですよ。日本語話すこと禁じられますよ。日本のパスポートが没収されるんですよ。あなたたち今日から中国人ですというふうに言われるんですよ。あるいは今日からロシア人ですと。
そしてロシアの国歌を、中国の国歌を歌えと強制されるんですよ。ロシアの国旗を、中国の国旗を掲げようと言われるんですよ。それでいいんですか。今そこにね、日本の日本国旗をそこに掲げてらっしゃる方います。こんなことをやったらね、逮捕されて、そういう日が来るんですよ。いいんですか。こんなね、九条を守りましょうとか言っているそういう政党と立憲民主党が一緒になるの、なんでかと分かりますか。これはね、自民党を、ね、倒したいからですよ。自民党に勝つためだったら、選挙で1議席取るためだったら、誰とでも手を組む、これがね、立憲民主党ですよ。しかしながらですよ、立憲民主党はこのね、区の中でね、いっぱい街宣をしています。その街宣書にはこう書かれているんですよ。古い政治と、きっぱり決別と。私は申し上げたい、1議席取るためなら、選挙のためだったら、共産党とでも手を組む、この立憲民主党こそが古い政治そのものだと思いませんか、皆さん。ですから、こんな許さないと。立憲共産党なんかに1議席渡してなるものかという、皆さん、ぜひ私飯山あかりに1票を投じてください。どうもよろしくお願いします。